今日は晴天のパルクデフランスで試合が行われます。ご覧の通りピッチコンディションも良好です。実況は私西岡明彦、解説は長年 J リーグで活躍されていた国志隆さんです。チャンピオンズリーグのグループステージであるこの一戦、パリ・サンジェルマンが AC ミランを相手にします。グループステージ突破にはコツコツと勝ち点を積み上げていかなければなりません。今日も熱戦を期待できそうですね。キーパーはドンナルンマ、マルキーニョスとシュクリニアルがセンターバックに、アセンシオとデンベレが中盤のワイドな位置、そしてトップはエンバペです。パリ・サンジェルマンは近年サポーターが急増しています。成績も上がり、スター選手も揃っていますからね。見ていて楽しいチームですよね。こちらがミランの先発メンバーです。同じく一般的な 4-3-3 ですね。ミランのボールで試合が始まります。ジョビッチ、マーカーをかわします。さあチャンスだ。これが入りません。信じられません。余裕がありすぎたかもしれません。マルコ・アセンシオ、エンバペ、プレスが効いています。前でボールを取り返しました。裏を狙う、よく見えています。おっと入った、先制ゴール。開始早々に決めてきました。映像が来ました。このスルーパスは味方をよく見ていましたね。そしてこのフィニッシュ、ゴール前でしたが落ち着いていましたね。さてミランボールのキックオフです。1点も追いつくために反撃開始となるのか。ミランのアドバンテージを見ています。レフェリーは一旦プレーオンと指示していましたが、ここでファールを取りました。ここでうまく対処します。カウンターのチャンスです。パリ・サンジェルマンのボールです。フェデリコ・バルベルデ、ボールはルイス・アルベルトへ。これはよく見ていた。これを止める。よく反応しましたね。ムサ、
ョビッチに渡った。素晴らしいスキルで抜いてきます。ゴールゴール、ミランの同点弾。試合は振り出しに戻りました。映像が来ましたね。ここでディフェンダーを突破しチャンスを作り出しました。そしてこのフィニッシュ、最後は1対1でキーパーをかわしてからのシュートでした。威力も抜群ですね。攻撃はここで止められます。ムサ、あっとキーパーからのボールは相手にカットされます。ミランがフリーキックを獲得しました。さあリードできるか。おっと副審が旗を上げました。これは得点になりません。今のがオフサイドですか。厳しい判定ですね。マヌエル・ウガルテ、ここはうまくボールを取りました。さあどうするヨビッチ、これはクロスバー、まだインプレーです。カウンターを狙えます。上がっていけるか。カウンターのチャンスを生かしたい。攻撃はここまででしたね。相手チームにボールが渡ります。ここはどんなドンナルンマが対応します。ルイス・アルベルト、これは裏へ出してきました。エンバペに通った。ゴールに向かう。これはまだあるか。決まった。一度はキーパーのセーブに阻まれましたが、今度はゴールに沈めてきました。ゴールシーンをもう一度見てみましょうか。最初のシュートはキーパーが好セーブを見せて弾き出します。しかしプレーを切れなかったので、結局相手に決められてしまいました。キーパーにとっては不運だったと言うしかないですね。リードについては監督もかなり喜んでいるようです。チームの雰囲気が変わりました。ドリブルでボールを運びます。予感があったようにも思えたんですが、ディフェンスが収め相手ボールに変わります。相手のプレスを受けています。誰かのサポートが欲しいですね。ここは突破を狙う。入った。立て続けの得点。完全に相手を突き放しました。何度もチャンスを作り出していましたが、ようやく道具が実を結びましたね。これは嬉しいゴールでしょう。監督も今すぐ選手に檄を飛ばしたいでしょうが、まずはここから挽回を考えなければなりません。サンジェルマンへ。サポートを使うか。ムサ、ジョビッチ、隙を伺います。
一旦クリアしましたね。いいボールが出ました。ロングシュートです。来た、すごいゴールだ。かなり距離はありましたが思い切って打ってきました。リプレイです。切り替えの早いお手本のようなカウンターでしたね。そしてこのフィニッシュ、最後はキーパーとの1対1でしたがうまくかわしましたね。シュートも申し分ありません。さらに点差を広げられました。監督も心中穏やかではいられないでしょう。試合はどうやら一方的な展開になってきています。ルカ・ヨビッチ、ムサ、ドリブルで運びます。ゴールキックになりました。これはもったいない。ウスマン・デンベレ、エンバペ、素晴らしいスキルで抜いてきます。おっと、またもゴールだ。チームはさらにリードを広げました。なんと4点差です。映像が来ました。このスルーパスは味方をよく見ていましたね。素晴らしい抜け出しからしっかりと決めました。この選手は常にディフェンスの裏を狙っていますね。前半終了を告げるホイッスルがパルク。後半のスタートです。前半はパリ・サンジェルマンが相手を圧倒していました。ここまでは文句のつけようがないパフォーマンスを見せています。ゴール前で振り切った、素晴らしいセーブ。ここは難を逃れます。シュートできるかと思いましたがゴールキックに変わります。伊藤達也、見事なタックルでボールをダッシュしました。スライディング、しかしここは倒れません。前に押し出します。これはパリ・サンジェルマンのフリーキックになります。キリアン・エンバペ、サポーターも声援でエンバペのゴールを後押しします。あっと、ライン際でクリアしました。やられていてもおかしくない場面でしたがディフェンダーがしっかりカバーしましたね。ここでかわしました。エンバペにチャンスだ。このシュートはうまくブロックしました。さあカウンターを仕掛けるか。いいカウンターになるかと思いましたがボールを失いました。ループシュート、このシュートは惜しくもバーを越えました。いい判断でしたがもう少しボールを落としたかったですね。マルコ・アセンシオ、ボールはエンバペ、ディフェンスボールを奪います。試合終了まで残り時間は30分です。このスルーパスは通りそうです。決まった、ゴール、ゴール。豪快なボレーシュートでスタジアムを沸かせました。
プレーを見てみましょう。狙いすましたスルーパスでしたね。そしてこのボレー、完璧にボールの芯を打ち抜いています。エルナンデス、パリ・サンジェルマンがボールを失いました。マーカーをかわします。さあどうする、キーパーがボールを取りに行きます。高い位置でインターセプトします。パリ・サンジェルマンへのファールもレフリーは続行を指示しています。主審がファールを流すもここで試合を止めました。フリーキックで再開です。マルコ・アセンシオ、ルーズボールになった。高い位置でカットしました。プレスが効いています。これはオフサイドです。まあそうなるでしょうね。パスが出たタイミングで戻りきれていませんでした。受けても出してももっと集中した方がいいんじゃないでしょうか。ファールがあったようですがアドバンテージを見ています。パリさん崩してきた。もう打つだけだ。ゴール、ボールは無人のゴールに吸い込まれていきました。ゴール前がぽっかり空いています。これは守備側のミスですね。まだまだ持ち込みます。ボールポゼッションを失います。試合終了まで15分です。ボールポゼッションは相手に移ります。このようなプレーは避けたい。カードが出てもおかしくありません。ここはイエローカード、ミランとしては気をつけたいですね。厳しくいけなくなりますからね。ディフェンスがうまく対応。行くしかない。決まった。さらに追加点。一方的な様相を呈してきたこの試合、相手を完全に圧倒しています。見事な得点です。守備の裏をつきました。一瞬の隙を見逃しませんでした。素晴らしいフィニッシュですね。
勝利に大きく近づく1点が入りましたね。監督も安堵の表情を浮かべています。残り時間も少ない中、厳しい展開になっています。サイドのスペースを攻め上がります。仕掛ける前にボールを奪われました。ここでボールを取り返しました。クロスはファーポストへ。ボールがこぼれた。 PK、 ミランに PK。 PK が与えられたものの選手にカードは出ません。カードが出てもおかしくない場面ですが、ここまで悪質ではないという判断なのかもしれません。見事 PK をものにしました。キーパーは裏をかこうと真ん中から動きませんでした。一方キッカーはシンプルにサイドに蹴っています。まあ読みが外れればこうなりますよね。両チームとも非常に攻撃的なサッカーを展開しています。ミランのフリーキックからのリスタートになります。ここで取り返します。クロスボールは相手に防がれました。これはいい反応でした。今度は止めましたね。ミランにコーナーキックが与えられます。あっと、このヘディングはキーパーが阻止しました。まさにスーパープレーですね。チームを救うプレーというのはこういうことを言うんでしょう。さあボールを蹴った。コーナーからのボールに合わせたヘディングシュートは浮いてしまいました。ポゼッションも取り返す。ここで試合終了のホイッスル。パリ・サンジェルマンの勝利です。いや、圧巻のパフォーマンスでしたね。チームは相手を終始圧倒していました。監督のプラン通りに試合を進められたことがスコアにも表れています。さすがといった内容でしたね。福西さん、エンバペはその名に恥じない活躍を見せてくれましたね。ゴールを決めたシーンはどちらも見事でした。プレーでチームを活気づけたことが勝利につながったと思います。